午後3時過ぎの名古屋市中村区の河川敷です。ドクターイエローを見送りにすでに多くの人が集まっています。柵から身を乗り出さないようにご協力お願いいたします。柵から身を乗り出さないようにお願いいたします。The train at track number 14 is not being served.